なかったらいい。これでいっぱい入ってきたら、全部食ったらもしなくなる。見たろ。梅さんここまで。ここまで。そしたらすみれさんに。ほら、ここにいるここの方が。そうじゃこっちから。こっちの方がちっちゃいね、こっちのお父さん。ああ、背中に背中けどそうちゃんみたいじゃん。そうちゃん見たんだよ。やっぱどうなったの、そうちゃん。そうだ。ほら、これ見てくるよ、また。あれ体洗ってるの？動物園ってね、そばにいない人がすごい横顔撮れないよね。正面からね、降りんな感じで。ちょっと象だけ勘弁して入ってくる。転落したからこうやって。カメラ撮る場所みたいなへこみが欲しいよ。欲しい。ちょっと。みかんとまりちゃん。一番でいいよ。誰だ？サトルくん。ママのとこいた。はい、じゃあ行きますよ。でかいね。はい、じゃあこっち向いて、調査と一緒に来る。はい、じゃあ1組さんちょっとずれてあげて左来てください。小林先生の方。林先生の方行くよ。左に聞いて言って。